次はバスレクの時間です。バスレク係さん、よろしくお願いします。ねえねえ先生、歌って。え、いやよ。なんでよ。それは嫌だから。ノリ悪いな。なんで歌わないの。そもそもバスレクはあなたたちが楽しむものなんだから、教師の私は関係ないでしょ。もう疲れてるのよ私も。いやいや、疲れてるって言ったって勤務中でしょ。無理よ。そもそもジェネレーションギャップがあるし、最近の曲は全然わかんないし。先生が歌った方が盛り上がるから。ねえ、もうお願い。別に上手い歌を聴きたいわけじゃないの。先生が歌うっていう行為がいいの。ね、お願い。わかったわよ。いいわ、歌うわ。よっしゃー、さすが専務先生。ではよろしく。愛しさと切なさと心強さと、あのさ、いつも感じているあなたへと向かって。千馬先生って何歳なんだろう。過ちは恐れずに進むあなたを。若いのかなと思ってたんだけど。涙は見せないで見つめて痛いよ。意外に年いってるかも。久しぶりに歌ったけど楽しかった。もう一曲歌ってもいい？いや、一曲で大丈夫です。はい、ありがとうございました。